ご近所の皆さん、お集まりの皆さん、商店の皆さん、こんにちは。こちらは日本共産党です。ただいまより東京都議会議員選挙、日本共産党清水敏子、市民と野党の共同候補の清水敏子の街頭演説を開催させていただきます。最後までのご協力をどうぞよろしくお願いいたします。最初にお話をしますのは、清水敏子を都政へ、市民応援団の山口俊樹弁護士です。日野駅前ご通行中の皆様、こんにちは。私は日野で生まれ育って、今も日野に住んでおります、弁護士の山口俊樹と申します。小池晃さんもいるところで最初にこんなこと言うのは若干気まずいんですが、私は共産党の党員や支持者ではありません。しかし今回の選挙、日野に住む市民として絶対に清水敏子さんを都議会を送り出さなきゃいけない。それこそが、市民応援団、市民の応援団、そういった立場で今日ここに立っています。私弁護士としてこのコロナ禍でいろんな相談を受けてきました。仕事が減ってしまって収入が下がってしまった人、飲食店をやっているけれども事業がいつまでできるか不安を抱えている人、家にいる時間が増えた家族から暴力を受けたり家族との関係で悩んでいる人、そういった一人一人の相談者、ご依頼者に向き合って弁護士として仕事をしていますが、これだけ多くの人が困っていると、やっぱりこれを解決するのが政治の仕事だと私は弁護士の仕事を通じて思いました。ちゃんと地に足をつけて個人個人に届く支援をしてほしい、そう思っています。今日私のうちにも選挙候補が入っていました。清水さんは命より大切なものはありません、こうはっきり選挙候補に書いています。この当たり前のことを言わなきゃいけない、そんなご時世、ちゃんと清水敏子さんには命を守る政治をやってもらいたいと思います。もう一つ、みんなが困っている時だからこそ政治の公平や公正、そういったものが大事だと思います。誰かのための政治ではなく、みんなのための政治、そしてそのためにはちゃんとルールにのっとった政治、そういう政治をやってもらいたいです。この後話するアルガさんの4月の市長選挙の時、私アルガさんを応援する弁護士の、21人の代表を務めていました。その選挙で大坪さんは元副市長問題、私が解決すると言ってました。元副市長が逮捕された嫌疑というのは川辺堀之内土地区画整理組合の問題です。この土地区画整理組合の設立の認可、行うのは東京都です。組合の監督、これも東京都です。土地区画整理法14条と125条にそう書いてあります。大坪さん、あれだけ私が解決すると言いましたが、喉元過ぎれば暑さ忘れるで、もう今全然そんな話してませんよね。そしたら東京都の方からちゃんとやってもらわなきゃいけない。じゃあなぜ今まで東京都はそういうことやってもらわなかったか、やってこなかったか、ちょっと考えれば簡単です。今この日野市から選ばれている現職都議2名、2名とも大坪市政の下で議長をやって大坪さんを支えてきた人たちじゃないですか。そんな人たちが日野市のこの問題切り込めますか、期待できないですよ。だから2議席のうち1議席を清水敏子さんの議席にする、市民の代表の清水さんの議席を2議席のうちの1つを清水さんの議席にする、そうすることで今日野市で起こっているこの不正の問題、しっかり東京都から解明してほしいと思ってます。ぜひ我々市民の代表として清水さんを押し上げて都政に送り出して、清水さんに思いっきり都議会で働いてもらおうじゃありませんか。ぜひ一緒に頑張りましょう。そして我々の市民の一票は清水敏子さん、清水敏子さんに投じるよう我々そういった市民の願いを込めたいと思っております。ありがとうございました。ただいまのお話は山口俊樹弁護士でした。
次にお話しいただきますのは、4月の市長選挙大健闘されたあるが誠一前市議会議員です。こんばんは。お集まりの市民の皆さん、雨の中本当にありがとうございます。山口弁護士から元副市長問題が今話されました。私は皆さん、元副市長問題を解決するために何が必要だったか、それはこの問題に怒りを感じるすべての人たちが団結して戦うことだ。議会においてもこのことを私は追及をしてきました。そしてその陣形ができて、元副市長問題も徹底追及をし、市民の中に広くこの問題を知らせ、戦っていく陣形ができた。だから市長選挙であれが争点にできたんです。皆さん、これはまさに団結の力です。そして皆さん、この都議会議員の選挙、清水さんは共産党の公認候補であるとともに、市民と野党の共同の候補として今戦っています。掲げてる政策見てくださいよ。自民党の方でも公明党の方でも一緒に戦える話です。元副市長問題どうですか。立場を超えてこれ追及しなくちゃいけない問題です。そして皆さん、私今日イオンの前で看板を持って清水さん応援訴えました。お前負けてダメじゃねえか、これから清水さんに俺一票入れてくるぞ。叱咤激励とともに、都議会からもこの問題を追及する市民の皆さんの熱い激励を受けています。皆さん、私たち市民が団結して清水さんを当選させることができれば、間違いなく都政に、そして国政に大きなインパクトを与えることができます。この選挙で市民の底力を見せようじゃありませんか。コロナ問題、オリンピック、無為無策の菅自公政権に、そしてそれを補完している都民ファーストに厳しい審判を下して、日野市から日本の政治、東京都の政治を変える、そんな先進例を共に作り上げようじゃありませんか。私も残りの期間全力で戦います。よろしくお願いいたします。ただいまの訴えはあるが誠一前市議会議員でした。続きまして、市民と野党の共同候補、日本共産党清水敏子候補が訴えます。ご通行中の皆さん、お集まりの皆さん、私市民と野党の共同候補、日本共産党の清水敏子でございます。立憲民主党の大河原雅子衆議院議員、社民党の福島瑞穂党首、新社会党の皆さん、そして市長候補として戦われた有賀誠一さんや市民応援団の皆さんの、山口弁護士をはじめ市民応援団の皆さんのご支援を受けて、市民と野党の共同候補としてこの都議会議員選挙戦います。どうぞ皆さんの大きなご支援をよろしくお願いいたします。私清水敏子は、オリンピックは中止して、コロナ対策に人もお金も全部集中をさせてまいります。子どもたちのオリンピック観戦、最初は見に行けると喜んでいた子どもが今不安を感じている、こんな状況でやっぱり心配と保護者の声が届きました。市内8000人の子どもたちを通勤時間帯の電車に乗っけて調布まで連れていく、命の危険、感染、熱中症の危険を考えて、武蔵野市も三鷹市も小平市も昭島市もとうとう中止を決定しました。どんどん広がっています。この日野市でもぜひ中止をさせていこうではありませんか。このコロナの下で国民はずっと
我慢を強いられてきたのではないでしょうか。看護師さんは出口が見えなくて心が折れそうになる、こうおっしゃっていました。日野市内の子どもたちは修学旅行12月に延期をされています。南平の飲食店の方は厳しい自粛要請でもう我慢も限界、声を上げておられます。みんながこんなふうにギリギリまで頑張っている、そういう中で感染広げてオリンピックが優先なんでしょうか。皆さん、オリンピックのためには多少感染者が出てもいい、こんな考えは絶対に許すわけにはいきません。オリンピックよりも命が大事、そのあなたの思いをどうぞ私清水敏子へと託してください。私皆さんと力を合わせてこれ必ず中止して命を守り抜くために全力を尽くしてまいります。どうぞ私清水敏子に皆さんのご支援よろしくお願いいたします。私清水敏子はワクチンが行き届くまでの間徹底的な検査で感染を抑えてまいります。駅などに検査センター設置して、いつでも誰でも何度でも無料で検査ができるようにする。保育園でも学校でも1週間に1回定期的な検査やります。事業者を支える持続化給付金、暮らしを支える定額給付金、もう一度支給をさせてまいります。私清水敏子は保健所や病院を削ってきた、これまでの自民党政治を転換させてまいります。保健所の職員増やして、廃止された日野の保健所取り戻してまいります。都立病院の機能を縮小する独立行政法人化は絶対にストップをさせてまいります。そしてもう一つ、日野の大きな争点が、あの元副市長をめぐる汚職、税金の私物化です。この問題の監督権限は東京都にある。しかし自民党の都議も都民ファーストの都議もこの問題指一本触れない。だったら私清水敏子を都議会に送ってください。徹底追及をさせてください。心からお願いを申し上げます。昨年の都議会議員の補欠選挙、私は3万5千を超える皆さんからご支持をいただきましたけれども、その皆さんの期待に応えることができなかった。そしてそれから1年間私は市内くまなく歩いて、さまざまな皆さんのご意見を伺ってきました。コロナの下での要望を伺ってきました。バイトやシフトが減らされて大変、家賃の補助制度を作ってほしいという若い方、学生の声、補聴器買いたいけど20万30万としたら手が出ない、補助制度作ってほしいという声、シルバーパスはモノレールにも使えるようにしてほしい、1000円の次にいきなり2万510円じゃなくて間に3000円のパス作ってほしい、ミニバスやワゴンタクシーもっと本数を増やしてほしい、23区では18歳まで医療費無料だったのになんで日野市になったら中学なの、同じようにしてほしい。どの皆さんの願いも都政を動かせば実現することができる。日本共産党は都議会では条例提案なども行って、具体的な形で都に実現を迫っています。しかしそれに反対をしているのが自民、公明、都民ファーストなんです。多数の都民が願っていることを通さない、そんな議会は市民と野党の共同の力でぜひ変えていこうではありませんか。皆さん、私はジェンダー平等の東京を作ります。このコロナの下で真っ先に雇用を打ち切られたのは非正規雇用の女性たちでした。医療や介護や保育の現場で感染リスクにさらされながら働いているのもやっぱり圧倒的多数は女性です。しかしその声が都政には届かない。女性の都議会議員があまりに少なすぎるからです。この日野からぜひ
女性の議員を都議会に送ってほしい。私清水敏子、ぜひ都議会に送ってください。心からお願いを申し上げます。今回の選挙は定数2を3人で争う大激戦、しかも現職を相手に勝ち抜かなければならない選挙です。私清水敏子への一票は命を守る一票です。そしてこの日野選挙区で勝つ、定数2で勝つということは、政治は変えられる、その希望を全国の皆さんに届ける、そういうことになります。絶対に負けるわけにいきません。どうぞ皆さんのご支持を広げてください。私清水敏子を必ず勝たせてください。今度こそ都政へと送ってください。心からお願いをいたしまして、訴えを終わらせていただきます。どうぞ勝たせてください。よろしくお願いいたします。ただいまの訴えは市民と野党の共同候補、日本共産党の清水敏子でございました。最後の弁士となります。日本共産党書記局長小池晃参議院議員が清水敏子必勝のお訴えをさせていただきます。皆さんこんばんは。ご紹介をいただきました日本共産党の小池晃です。インターネットをご覧の皆さんにもご挨拶を申し上げます。私去年の都知事選挙、都議補欠選挙、そして日野の市長選挙、市議補欠選挙と、この間去年から今年にかけて何度も日野に足を運び訴えてまいりました。いよいよ決着を今度の選挙で、必ず今度こそ雨の日も風の日もこの白いスーツでいつも訴えてきた清水敏子さんを勝たせようではありませんか。清水敏子さんはオリンピックよりも命が大事だ、日野に保健所復活を、現職2人を激しく追い上げ、横一線の大激戦まで押し上げております。もう一息です。どうか広げてください。大事な日野の2議席を自民党と都民ファーストの与党に独占させたら議会の意味がありません。大事な日野の2議席を市長選挙で一緒になっていた2人に占めたら、政治と金の私物化、解明など絶対にできません。皆さん、日野には市民参加で緑と清流を守ってきた自治の伝統があります。そして今またこの選挙で市民と野党の共闘が粘り強く、そして力強く発展をしております。立憲民主党の大河原雅子衆議院議員、川田隆平参議院議員、社民党の福島みずほ党首、新社会党の皆さん、みんなが応援に駆けつけ訴えてくれています。困っている人をほっとけない。清水敏子さん、市議18年、今度は都政へ、どうかよろしくお願いを申し上げます。新型コロナを抑え込んで安心して暮らせる日々を取り戻しましょう。今日の東京の新規感染者が714人となりました。どんどん増えています。感染力が強いと言われるインド由来のデルタ株に置き換わっていることも心配です。なぜこんな感染の波が繰り返されるのか、菅政権と小池都政がやるべきことをやってないからなんです。やるべきことははっきりしている。ワクチンの安全で迅速な接種と大規模な検査をセットで進めることが必要です。 GoTo トラベルなんて言ってる場合ではありません。 GoTo PCR でみんなが検査を受け、誰もが安心して旅行に行ける社会を作るのが政治の責任ではないでしょうか。 PCR 検査はいつでも誰でも無料で何度でも受けられるようにすべきです。
変異株の検査も徹底して進めなければなりません。そして店を潰さない保証、失業者を出さない対策、暮らしを支える支援が必要です。持続化給付金、なんで一回こっきりなのか。緊急事態宣言を出すたびに繰り返し出すべきではありませんか。暮らしが大変な人の手元に直ちに届く給付金、一回だけではダメです。繰り返し出させましょう。そして世界60カ国近くで消費税の減税をやっています。日本でもコロナ対策で消費税を今すぐ 5% に引き下げさせようではありませんか。お酒は2人で7時まで、歌の文句みたいになってまいりました。しかし7時までだったら事実上の禁酒令です。しかも東京都は協力金がいつまでたっても出てこない。時間短縮しろというならお金を出してほしい、当たり前ではないでしょうか。そしてこんな時、医療を削る政治はとんでもありません。75歳以上の医療費窓口負担を2倍に引き上げる法案を自民党などは強行した。75歳になったらおめでとうございます、今日から医療費は無料です。これが政治のやるべき仕事ではありませんか。コロナでベッドが足りなくなっているときに、ベッドを減らした病院に消費税から給付金を出す、皆さんコロナ危機の反省もなく病院を潰すような政治に未来はありません。コロナから都民日野市民の命と暮らしを守るのは最優先の仕事です。ところが小池都政は検査もやらない病院潰す、菅政権と全く同じではありませんか。そして日野の2人の都議会議員はこうした知事の提案に 100% 賛成をしてきた。議会も開かず専決処分で1兆円を超える補正予算を通してきた。皆さん、市民の命を守る議員を選ぼうではありませんか。きちんと議論をする議員に変えようではありませんか。清水敏子さんの勝利でコロナと本気で戦う都議会を日野から作りましょう。どうか力貸してください。よろしくお願い申し上げます。感染者が急増しています。こんな中で本当にオリンピックをやっていいんでしょうか。外国代表は14日間の待機も免除されます。水際対策はすでに水漏れです。各会場最大1万人まで観客を入れる、桁違いの人が動き桁違いの接触が起こる、あまりに危険ではないですか。しかも日野の子どもたちを炎天下オリンピックの観戦に動員する計画がいまだに中止になっていない。武蔵野市も三鷹市も小平市も昭島市もみんな中止を決めたんです。日野も中止をさせようではありませんか。そして東京都全体でこんなことはもうやめさせようではありませんか。政府専門家の分科会の有志の皆さんが提言を出しました。無観客が最もリスクが低いので望ましいと。しかし菅さんはそれも聞き入れず観客を入れることを決めた。でも私はこの提言ちょっと納得いきません。最もリスクが低いのは無観客ではなくて五輪を中止することではないでしょうか。皆さんオリンピックを楽しみにされた方も多いでしょう。しかしどうでしょう。店は閉めろ、夜は出歩くな、お酒は飲むな、49日間テレワークをしろ、運動会は中止だ、修学旅行は延期だ、隅田川の花火大会は2年連続で中止ですと、我慢に我慢を重ねた上に
感染の波が確実に起こり、重症者も出るでしょう。亡くなる人も出るかもしれない。オリンピックが原因で命を落とす人が出るなんてことは誰も望まないでしょう。アスリートだってそんなことは望まないと私は思います。人の命とオリンピックとどっちが大事でしょうか。命が大事に決まっているのではないでしょうか。この夏のオリンピックは中止をして、コロナ対策に全力を挙げる、これが清水敏子さんの訴えであります。まだ間に合います。開会式まで20日以上あります。ここまで来たら止められないというのでは戦前の日本と変わりません。今なら引き返せる、その最大のチャンスがこの都議選ではないでしょうか。皆さん、6月都議会で五輪中止を求める住民の請願に、日野の現職都議会議員は2人反対して不採択にしたんです。清水敏子さんを都議会に送って、五輪よりも命を大切にする政治を、日野市民の民意をはっきり示そうではありませんか。そして医療、介護、保育などケアに手厚い東京にしましょう。多摩地域17あった保健所が7カ所にされてしまいました。日野市民は多摩市長山の南多摩保健所へ行かねばならない。コロナで保健所に電話かけたけどなかなか通じなかったという声たくさん聞いています。皆さん、選挙公報ご覧になりましたか。皆さんのお宅に届いたと思います。清水さん以外の2人はこの選挙公報で保健所について一言も言っておりません。日野市民の大きな不安の種である保健所の問題について一言も触れない、無責任ではないでしょうか。清水敏子さんの勝利で日野に保健所を復活させようではありませんか。都立病院潰しも大問題です。自民党公明党は石原都政以来都立病院をどんどん減らしてきた。そして今度は独立行政法人化をすると言っています。独立行政法人化、すなわち独立採算でなるだけ都の税金を入れないようにする、病院に稼いでもらうって、そういう算段です。しかし皆さん、大阪でそういうことやって何が起こりましたか。億単位で病院の予算が削られ、コロナに弱い都市にしてしまったではありませんか。こんなことをやれば感染症医療、周産期医療、あるいは難病医療、障害者医療、大事な医療が危機に直面することになってしまう。住民の皆さんが都立病院を守れ、独立行政法人化は反対という請願を出したんですけど、私たちは採択すべきだと言いましたが、日野の現職の2人の都議会議員は反対して否決をしてしまいました。都立病院を守れ、この日野で訴えているのは清水敏子さんしかおりません。皆さん、選挙の後の都議会で独立行政法人化の議案がかかります。清水敏子さん、当選の初仕事として都立病院を守る仕事をやってもらおうではありませんか。東京都の予算は総額15兆円を超えます。スウェーデンやノルウェーの国家予算に匹敵をします。お金はあるんです。税金の使い方が間違っている。東京外環道は総事業費1兆円台と言っていたのが2兆4000億円にさらに膨らむ。地下には空洞まで膨らんでいる。羽田空港に低空で降りていく新ルート、そして江東区青海のカジノ、どれもこれも大企業ばかりが潤う3点セットを進めているのが小池都政です。東京都にないのはお金ではありません。ないのは都民の痛みを我が痛みとする心がないんじゃないでしょうか。ならば一番痛み分かっている清水敏子さんに変えてもらおうではありませんか。1メートル1億5000万円の
東京外環道ではなく国民健康保険料の引き下げを。憲法では義務教育は無償です。でも小中学校の給食は有料だ。憲法通りに無償にさせようではありませんか。多くの高齢者が難聴に悩んでいます。補聴器への補助を新設して聞こえのバリアフリーを実現する。清水敏子さんを勝たせて暮らしを支える都政へ変えようではありませんか。そしてジェンダーの平等、多様な生き方を尊重する東京に変えましょう。共産党都議団は18人中13人が女性、女性がうーんと多い都議団にさらに清水敏子さんを加えていただければ鬼に金棒であります。若い女性への支援の問題や深刻な痴漢被害の問題など新たな問題に都議会で光を当て施策を前に進めてきています。ツーブロックの禁止という時代遅れの学校の校則も取り上げ社会問題に押し上げてまいりました。清水敏子さんは日野市議18年市役所での正規職員の男女賃金格差を取り上げ是正を迫り市長に努力を約束させる、そんなジェンダー平等の仕事を市議会でもやってきた方です。皆さん、日野では村松美恵子さん以来女性の都議が出ておりません。12年ぶりに女性の代表を日野から都議会へ送りましょう。清水敏子さんにその役割を担ってもらおうではありませんか。今国会では選択的夫婦別姓、すなわち結婚しても別の名字を名乗ることができる世界では当たり前です。ところが自民党がこれに頑強に反対をしている。性的少数者 LGBT への差別を認めない法案、超党派でようやくまとまりかけてきたら自民党が突然反対だと言い出した。性的少数者は道徳的に認められないとか、 LGBT は種の保存に抗うとか、わけがわからない。昭和の発想というより明治の発想といった方がいい。こんな時代遅れの政党にはみんなの一票でそろそろ退場していただいた方がいいのではありませんか。清水敏子さんの勝利でジェンダー平等の東京、ご一緒に作ろうではありませんか。共産党都議団は2回の都議選で躍進をして野党第一党になり、さまざまな成果を上げてまいりました。この4年間だけでも29本の条例を毎回の都議会で提案を続けました。7年間で保育予算は6倍に、認可保育所は 1.7 倍になりました。都議会議員による豪華海外視察も中止をさせました。共産党の都議選での公約実現、これを皆さんにご報告をしたいと思います。ここに清水敏子さん大激戦ありがとうございます、勝ち抜かせていただいて、希望と安心の東京をご一緒に作ろうではございませんか。米軍機の無法な飛行をやめて平和な東京の空を取り戻す、このことも訴えます。横田基地に米空軍の特殊作戦用スプレイが配備されました。そして米軍のヘリは横田基地から新宿の都庁を目印に港区赤坂のヘリポートまで毎日のように航空法違反の低空飛行を繰り返しています。日米地位協定で日本の法律を守らなくてもいいとなっている。皆さん、日本にいるんだから日本の法律を守る、当たり前のことをアメリカに守らせようではありませんか。異常なアメリカ言いなり、こういう政治を変えて救助を守るの願いも清水敏子さんにどうか広げてください。よろしくお願い申し上げます。最後に私訴えたい、赤木俊夫さんという一人の誠実で真摯な官僚が公文書の改ざんを命じられた、絶対にそんなことはできない、抵抗したけれども改ざんを強要された。彼は克明な
記録まで残しました。そして自ら命を絶ちました。しかし政府も財務省も誰一人反省もせず、責任も取らず、財務大臣は再調査すら拒否をしている。こんな政治でいいんでしょうか。こんな政治はもうたくさんだ。皆さん力を合わせてこの国の政治を変えようではありませんか。9月過ぎたら総選挙です。政権交代をみんなで力を合わせて実現しましょう。そのためにも市民と野党の共闘を前に進めるためにこの日野の選挙が大事です。市民と野党が立場を超えて力を合わせれば巨大な自民党といえども勝つことができるんだ、倒すことができるんだ。それを示せば市民と野党の共闘を前に進める確実な力になります。どうか皆さん、そのためにも清水敏子さんの勝利を心から訴えるものでございます。コロナの危機を乗り越えて希望の政治を作りましょう。清水敏子さんの議席はあなたの声を都政に届け、政治を動かし社会を変える議席です。どうか皆さん、今日たくさんの方足を止めていただいております。そしてインターネットでもご覧いただいていると思います。期日前投票が始まっておりますので、今日は夜ご飯をちょっと我慢して直ちに期日前投票所に足を運んでいただいて、まずは清水敏子と皆さんの一票を投じてください。そして皆さんの周りに広げに広げてください。清水敏子さん、今度こそ勝たせていただいて、暮らしに希望をどうかよろしくお願いを申し上げます。ありがとうございました。ありがとうございました。ただいまの訴えは小池晃日本共産党書記局長でございました。皆さん、この日野で絶対に勝たなければなりません。文字通り一票を争う大激戦、大接戦です。清水敏子と各人をあと一回り、お二人と増やしてください。携帯電話のお友達には絶対に一人残さず連絡してください。期日前投票は日野市役所七尾福祉センター、朝8時半から夜8時まで、イオンモールでは朝10時から夜8時まで。ご通行中の皆さん、必ず投票して清水敏子と書いてください。ご近所の皆さん、ご協力ありがとうございました。多くの皆さん、傘をさしてご協力最後までありがとうございました。どんなことがあっても勝ちましょう、勝ち抜きましょう。以上をもちまして、この場での市民と野党の共同候補清水敏子の、日本共産党清水敏子の街頭演説を終わりにいたします。ありがとうございました。